人を倒したのです。魔導士の輝きは世界を明るく照らしたのです。長い長い夜の終わり、これが世界の夜明けでした。やったこうして魔導士は魔法帝と呼ばれ伝説になったのでした。魔法帝ねえシスター、魔法帝って今もいるんだよね。ええ、このクローバー王国が平和なのは魔法帝のおかげ。すっげー。魔法帝って偉いの？国王様の次に偉いのよ。よし決めた、俺魔法帝になる。いつか魔法帝になってあなたを幸せにしま。やめとくらえ必殺。決まりはこの俺にお任せを。3月、年に一度クローバー王国の各地で15歳。なんだお前は。何もかも諦めな。こんな落ちぶれ野郎相手に逃げてたまるか。街の外の魔導士。
体鍛え無駄な俺はだそういった首もやっぱりな確かに愛が秘められて4枚目の灰5枚目には悪魔が住む約束どっちが魔法勝負だ あいつにだけは負けたくない足手まといになるなよ。
金色の夜明けこそが最強の弾だ。気安く話しかけないで。この俺様、私に近づくな。戦場が我が半下だ。はい。この程度の戦いに私を呼ぶとは情けない。助けてあげるから感謝しなさいよ。茨創生魔法下りの踊らじゅ。茨創生魔法
戦場が我が伴侶だ。